じゃないさです。いやー夏になってきましたね。もうめちゃめちゃ今もね暑いんですけど、夏テレビといえばそうです。音楽特番、夏の音楽特番に乃木坂たくさん出演するんで紹介していきたいと思います。また歌番組に出てる乃木坂ちゃんがテレビでのパフォーマンスが見れる、乃木坂ちゃんが見れるってなんだったら最高。まずはテレ東音楽祭2021です。まあこのねテレ東音楽祭も毎年毎年やってると思うんですけども、今回も放送するということで、放送日時は2021年6月30日、つまり明日です。はい、明日もうすぐテレ東音楽祭あります。夕方5時40分からの5時間の生放送。まあこのね夏とかの音楽特番はもうめちゃめちゃね全部に言えることですけど時間が長いです。なんでね結構全部見るっていうのは大変だと思うんですけども、いつ乃木坂が出るのかっていうのはまあ明日当日、6月30日になったらおそらく出ると思うんで、この動画見てる人は乃木坂だけでもねリアタイしてもらえたらなと思います。で何を披露するかなんですけども、まあこれに関しても、まあ、分かってないということで、まあそのこの音楽特番って、まあ、もちろんごめんのフィンガーズクロスとやる可能性もめちゃめちゃあるし、まあ、今回のねテレ東音楽祭の2021のテーマというかサブタイトルというのが思わず歌いたくなる最強ヒットソング100連発っていう書いてあるんで、まあその乃木坂の、まあ、代表曲インフルエンサーだったりとか、まあ、そういうヒットしためちゃめちゃヒットした曲を披露したりとかっていうのもあるのかなっていう感じなんですけど、結局何を披露しても見るし何を披露しても最高だと思うんで、まあ、その辺はね楽しみに待っていましょう。はい、次は The Music Day です。まあこれは少し前にもちょっと動画にはしたんですが、放送日時は7月3日の午後3時からこちらは8時間の生放送となってます。さっき5時間だったけど3時間増えてもうとんでもない、8時間って言ったらもう睡眠時間やほぼ。さっきも言った通りね、このことに関してはちょっと前にもね動画でやったんですけど、この The Music Day では坂道選抜、乃木坂46、桜坂46、日向坂46、この3つからこう選抜して、こう夢のなんか坂道選抜っていうのを結成してパフォーマンスをするっていうね特別なこう企画っていうのもね、あったりとか、まあ、他には乃木坂だけっていう出演はねまだ分かんないんですけど、あるかどうか分かんないですけど、それはもうぜひやってほしい。乃木坂だけもやってほしいし、坂道選抜としても見たい見れたらいいなっていうのが一番の理想ですよね。でも坂道選抜、乃木坂から誰が選抜されるのか、何を披露するのかっていうのをまだ、撮影してる段階で分かってないし、いつ出るのかっていうのもね全然分かってないんで、まあ、その辺もね情報出たら確認して、まあ、この坂道選抜ね賛否両論あったと思うんですけど、まあなんかもうね一夜限りだしめちゃめちゃ楽しみだなっていう、正直僕はそんな感じなんで、ぜひねこの The Music Day もこの坂道選抜だけだったとしても乃木坂、ファンの皆さん見逃さないようにしてもらいたいなと思います。はい、次は 2021FNS 歌謡祭夏です。まあこれもね毎年やってると思うんですけども、今回も放送されますということで、放送日時は2021年7月14日の18時30分から22時48分ということで、これは比較的短めかな、さっきの8時間とかに比べたら短めかなと思うんですけど、これもね何時頃乃木坂出演するか何を披露するのかっていうのはねまだ分かってないんですけど、この FNS 歌謡祭って結構特別な企画とかコラボとかっていうのを結構やってるなっていう僕印象あるんで、まあ、もしかしたらその乃木坂の曲以外を乃木坂メンバーが披露するっていうことももしかしたらあるかもしれないし、なんかコラボとかあるかもしれないしっていう、可能性はね結構あるんじゃないかなと思ってるんですけど、まあもちろんやっぱね乃木坂だけでの、で乃木坂の曲をねやってくれるのが正直僕は一番いいっすね。はい、次ラストは音楽の日です。まあこちらも毎年やってると思うんですけど今年もやりますということで、放送日時は2021年7月17日の14時から21時54分までの約8時間、こっちも約8時間の生放送ということで、もうさっきのと合わせたら16時間やで、寝すぎや。で、この音楽の日に関して言うと、実はまだ撮影してる段階では、出演者発表されてないんですよね。で、なので、確定め 100% 乃木坂出演するとはちょっと言えないんですけど、まあ、おそらく、まあ、多分、80% ぐらいの確率では、乃木坂出ると思うんで、この音楽の日ね、今年もあるよっていうのだけは一応ね、頭に入れておいてもらえたらなと思います。で、出演者ね、発表されたりとか、またこれもね、何時頃乃木坂出演するとか、何を披露するとかっていうのが分かったら、チェックして、見逃さないようにしてください。はい、ということで、この夏の音楽特番、乃木坂46たくさん出演するんで、
もう何一つ見逃さずに、見てこの夏をね楽しみましょう。まあ、あとねちょっと僕の確認不足でこれも出るよとか、この音楽番組にも出るよっていうのあったらぜひコメント欄に、あとは追加でね、分かったらまた動画にしようと思います。ということで今回はこれで終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価、フォロー、コメントよろしくお願いします。バイバイ。